走り出せ飛び上がれ特捜合体ジョブレイバージャンプジャンプジャンプレイバー働く車出動だジャンプジャンプジャンプレイバー街を守るヒーローさ特捜合体ジョブレイバートミカヒーロー2ジョブレイバー掴んだね、うん、すごいレイ君が掴んだ証拠をもとに我々本部もロイ逮捕に向けて本格的に動き始めた。かねてから計画していたこのブレイバートランスポーターを配備することになった。へえ、ブレイバートランスポーターって言うんだ。ねえねえ写真を撮ろうよ。いいねどうしたの？ほら笑って笑って盛り上がっているところすまない。またしても暴走ジョブロイド事件が発生した。ブレイバートランスポーターで現場に向かってくれ。でもワッパー君がいないよ。どこ行ったんだろう。大丈夫、ワッパー君はポリスブレイバーとしてデッキアップシステムに搭載済みだ。ああ、あれね、了解。デッキアップシステム、ブレイバートランスポーター大変、すぐにジョブレイバーに合体しなくちゃ。でもここじゃ狭すぎてコンプリートディスタンスが確保できないよ。ああ、こっちに来る。やばいよ、怖いよ、やられるよ。そうだ、デッキアップシステム、えい！ポリスブレイバー、日産 GTR パトロールカー。へえ、なるほど、これがデッキアップシステムか。上から登場するなんてすごいや、すごいや。サンダー装填、ブレイバーシステムを実装した新型ジョブロイドがいるんだ。そうなんだ、どんなジョブロイドなんだろう、早く会いたいな。新型ジョブロイド全員を味方にすれば怖いものなしだね。よし、みんなの力を合わせてチームジョブレイバーでロイを倒そう。新登場、デッキアップ&出動デラックスブレイバートランスポーター。お疲れ様っと。みんなの前で何か発表しなきゃいけないときは前もってぬいぐるみを相手に練習しておくマットです。今回紹介するのはブレイバートランスポーター。ジョブレイバーおよびジョブロイド、アーマートミカを運搬する大型特殊輸送基地。ジョブレイバーを合体状態のまま運搬可能。コンプリートディスタンスを確保できない場所でもデッキアップシステムですぐに作戦を開始できるぞ。
運転席先頭からはタイホールドが出現。大型の暴走ジョブロイドを一気に捕らえる。そんなブレイバートランスポーターがおもちゃとして登場。あの特殊輸送基地を忠実に再現。アニメに負けないリアリティと重量感。側面のハンドルを回すと、上部に搭載されたジョブレイバーがデッキアップシステムで立ち上がる。ポリスブレイバー出動だ。上部のボタンを押せばタイホールドが飛び出し、暴走ジョブロイドが乗った車両を瞬時に確保。日産 GTR パトロールカーやトヨタダイナ清掃車など様々な車両を搭載可能。レバーを引けば一斉に発射するぞ。コックピットがオープン。ジョブロイドを乗せられる。 BK117D3 消防ヘリやドクターヘリが着陸できるヘリポートも完備。もちろんトミカで遊んでも最高に楽しいんだ。サイドガレージに積載したり、さらにデッキアップでトミカを一斉発射だ。トミカヒーローズジョブレイバーデラックスブレイバートランスポーター。さあ、君の思いを乗せるんだ。